ヤーマン朝倉未来両選手入場。さあ、明日の第7試合、ヤーマン対朝倉未来両選手が会場に姿を現してきました。両選手が姿を現して会場もピリッと緊張感が高まりました。朝倉未来選手から計量をお願いします。朝倉選手 69.7 クリアです。朝倉未来 69.70 クリア。続いてヤーマン選手お願いします。ヤーマン選手 69.85 クリアです。ヤーマン 69.85 クリア。明日の第7試合は70キロリミットで行われます。両選手ともクリアです。朝倉未来選手からお願いします。はじめまして、朝倉未来です。なんか一部この試合が予定調和だとか、なんかシナリオがあるんじゃないかみたいな、意見が出てるみたいなんですけど、完全に真剣勝負です。まあ、ヤーマンがね、今日までこう大会を盛り上げるためか分かんないけど、なんか無理な煽りをずっとしてきたと思うんだけど、まあ普通に俺はヤーマンのことを別に嫌いじゃないし、リスペクトしてる部分もあります。だけど明日は殺す気でいきます。まあ、ヤーマンもね、普通に殺す気で来ると思うんで、真剣勝負見てもらえたらなと思います。よろしく。ヤーマン選手お願いします。そうですね、まあ、今相手が言ったように、明日は本当殺す気で行くんで、まあ、ただいつもしょっぱい試合するんで、まあ、今回、まあ、いつもしょっぱい試合しないように、1分で KO したら1000万とかどうすかね。どうすか、アベマさん、どうすか、ダメすか、いいすか、1000万。多分そしたら本気で楽しみに来ると思うんですよ、お金好きなんで。いいすか、ありがとうございます。 OK 出ました。まあね、明日ブレイキングダウン CEO が1分で多分見せてくれると思うんで、まあ俺も1分で、まあ、ごめん、1000万安いわ俺にとっちゃ。1000万ぐらいの金簡単に稼げちゃうんでね、それで変わんないっす、すいません。まあでもブレイキングダウン CEO がね、あれ1分でブレイキングダウンのね人たちに見せてくれると思うんで、まあ俺は変わらず殺しに行くだけなんで、まあ本当明日はただの真剣勝負、俺は倒しに行くんで、まあ、それを楽しみに見てください。以上です。ありがとうございました。この両選手の明日のメインイベント、どうぞご期待ください。という6選手が登場してきましたが、改めて宮城さん、はい、今どういうお気持ちですか。いや、なんか実現するんだなっていうのがなんか思いますね。まあいよいよっていう感じですよね。はい、これまでこうヤーマン明日にこう備えてどういう感じだったんですか。いや、まあやっぱりまあ自分がまあ看板じゃないですけど、まあメイン張るっていう意味では、いろんな重圧があったと思いますね。まあ、でもようやくその重圧をこう爆発できる日が明日来ると思うんで、はい、ヤーマン戦いを見せてくれるんじゃないかなと思いますね。これはもう準備万端、しっかりとこう準備できた明日を臨むという感じですか。はい、まあでもヤーマンは良くも悪くも相手のいいところを引き出しちゃうんで。なるほど、はい、なんでそうすればヤーマンがその上を行けば試合は盛り上がると思うんで、そうですね、朝倉未来選手のいいところを引き出した上でヤーマンが勝ってくれたら嬉しいですね。そして
寺山さん、はい、山口兄弟も計量しっかりクリアして明日に臨むということになりますが、本当にライズ対っていう感じですよね。そうですね、いやドキドキしますね。果たしてどんな戦いになってくるのかというところになります。しかも本当にオープンフィンガーグローブですからね。そうですよね、どういう形になるのか、もう本当に一撃必殺一発で終わる可能性というのも十分に秘めている戦いということになります。明日のファイトクラブにどうぞご期待ください。ただ本当に宮城さん、はい、選手明日に備えて実質計量をリングの上で公開でやるっていうのはこれなかなかですね。なかなか面白いですね、まあ、でも海外ではありますよね。ありますね。リングではないですけど、はい、あのお客さんがガーッと集めて、あの計量だけやるっていうのはやっぱありますけど、アベマサイドもびっくりの1000万円1分で倒したらっていうのも出てきましたが、はい、果たして、でも朝倉未来選手さすがですね、1000万で安いとっていう話をしてましたね、はい、果たしてどういう戦いになるんでしょうか。ファイトクラブ明日いよいよ戦うということになります。